歌はいいね。歌は心を潤してくれる。リリンの生み出した文化の極みだよ。そう感じないか、碇シンジ君。僕は薫、渚薫、君と同じく仕組まれた子供、フィフスチルドレンさ。僕は君に会うために生まれてきたのかもしれない。ただ会いたかったんだ、もう一度。ねえ、キスしようか。喜びという言葉はこのためにあるのね。ありがとう。またみんなに会えて嬉しいよ。大好きだよ。やあ、僕を待っててくれたのかい？それとも大当たりを待っててくれたのかい？おめでとう。ようやくその時がやってきたようだね。パチンコ全回転があるという事実は幸せにつながる。いいことだよ。